Welcome to シビちゃんで、どうもシビです。いろいろと前回からだいぶ進んでおります。ユニコーンの超ボスイベント、超難易度クエストがやってたり、超ボスが変わったり、ダブルオーのクエストが2個出たりとか、前回からだいぶ変わってる気がします。今は何やってるのかというと、ユニコーンのデッキを組んでます。これスターダスメモリーでしょ。ユニコーンのキャラクターあんまいねえんだよな。実はあんまいない。ヒドはダメ、射撃はダメ。本当に地味に、あ、ユニコーンがいるじゃん。ユニコーン、そもそもユニコーン、ただ射撃のユニコーンなんだよね。うちのユニコーンはこれだ。残念。いないんだよ、使えそうなのが。うん。そう、ギラズールとかもそうか。いないならしゃあないな。次はね、射撃起動なんですよ。16までしか止めない。まあそうするとバイアランカスタムも1匹作ってもいいけど、これだけのために作るのもね。仕方ない、妥協。ダブルゼータで妥協しましょう。あ、でダブルゼータコスト足りねえや。1足りない。ピーチは？いたいた。まあこれでいきましょう。ジェスタキャノン。で、ミッション10です。9までもなかなか大変でした。9はノーコンティニュー、もうクリア目的です。完全な。クリアしか見てません。痛えから、
ね、シリーズボーナスされないと超痛いんで。ちょっとね、スキルが打てるようにと思ったんだけど、ダメ、こっち行きましょう。シリーズボーナスだとこれだもん。あ、ギリギリ残った。もう速攻行っちゃいましょう。勝てんだ。あー、クリティカル出なかった。クリティカル出ると3万。おお、耐えた。あー、危ねえ。運がいい。お、これはいい感じになってんじゃないですか。スタンスタンして、よしよし。あと10万あるからね。これここまで威力落ちてますけど、本当はもっと食らうから。シリーズボーナス込みだとここまで強くなる。もう終わりですね。とりあえずクリア。一個でもいい。あと13時間なんで、まあこれさっさとやって、あとこっちに行くって感じですかね。これもね、 WO のイベントをノーマルだけクリアしました。1個目2つあって2個やって、今2個目です。だからこれと、あともう1つイベントやってて、クエストのユニコーンのこっちね。まあ、こうやってイベントをたくさんやってくれるのはいいんですけど、全部消化しようと思うと結構時間かかっちゃうから、あんまできてない。これをがっつりやろうかなって。そうすると、経験値も爆数になるんで125。まあ、次、今ランク125ですけど、150を目指してます。140だ。140になると、このゲームで一番入門期待戦艦となるアーガマが手に入るんですね。そうすると、ピーチャーオーレグが乗っけられるようになるんで、これが非常にいい。2250。で、しかも、67でしょ、コスト。これが入門だという話なんで。これないです。まあガチャも、なんかユニコーンの機体か WO かっていろいろあるんですけど、リボーンズちょっと欲しいかなと思ってて、リボーンズか、セラビー。じゃ、うん、セラビー。分かれてんだよね、これね。やめてくれって感じですけど。格闘1676、最初がエースだとダメージアップですよ。ボスではない。ね、シュアセラビー、この攻撃のね、星音というのは貴重なので。そういう意味もなんかローゼンズールの星音が出ましたね、ついに。アローゼンズールが出ました。アンジェル・ザーパーのね。エースもそれに合わせて出てますよ。まあ、それよりもちょっとターン A かなみたいな。まあ、イベントはあるんですけど、これはとりあえず終わりそうなので、
もう再コンティニューしても終わらせますよ、このトリントン。50枚までだね。もうここでのフルコンプはもう目指してないです。時間の関係もあるし。強えんだよ。どちらにしろ2機倒さなきゃいけない。だったらこっちみたいな。クレイ優先です。うわぁ、痛い、4500。なぜこいつを、この2部隊を使ったかっていうと、被弾させたくないんですよね、極力ね。部隊1を。あとゲージを貯めたい。いざという時に。さあ、デルタプラス。エースって書いてあるのはさすがにちょっとこっちじゃないと。し、下手すると全滅する。これ使っていきます。妥協しない。レディーマウスならす。よし。262,400。バナージ。おお、すげえ。スタン。そっちか、まあ、それでも OK。 ういうわー、死ぬクリティカル出なかった。何気にシネンジュがいい火力を。うわー、それやめてたから。死ぬ。あ、死ぬ。死んだ。こっからも減らしきれなかったりするから、もうちょい減らしたい。危ねえ。さあ、ユニコーン頑張れ。どっちのユニコーンみたいな。あ、いった。よし。ラストだよ。もうコンティニュー必須でやりますから、私はもう。クリアクリア。このコンテンツをとりあえず終わらせる。3枚しか取ってない。2枚しか取ってない。いや、クリア大事で。これ超強いから。もういいです、こっちで。これワンパンできると思うんで。あー、できなかった。その被弾をしたくない。さあ、ここでまた使いましょう。クリティカル出ると最高なんだけど。
3。まあそれでもいいや。あー中途目残った。いて。いけそうな気がしてきた。しかもコンテナも取れちゃう。352,400。3。うぅ、うわぁ、バイアランカスタム強くねみたいな。24,000。オッケー、せめて15万ぐらいは、あと10万減らしたい。お、いい感じ。ナイス、素晴らしいですね。3。あ、3にしなかった。これ下手すともう、結構いくかも。全パラメータ当たんなくなるの、こういうが。おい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 、やばい、ワン落ち。死んだー、当たんねー。これはあかん、やっぱコンティニューモードですね。まあ一回は仕方ない。バリアまであんのかよ。んーしー、やりすぎ。一応なんとか当たってる。お、いいね。これ、あるんじゃない？コンティニューしたくないよ。ナイス。もう一回、チタン！あー、そこじゃねえ。チタンかけろ。防御貫通。これに耐えられるかどうか。おい、いっちぇから。耐えた。お、3回とか。チート、チート、チート。あー、死んだ。あぶね、生き残った。お、これは来たんじゃない？やったー、ノーコン。素晴らしいノーコンクリアですよ。わお。いやー、素晴らしい。コンティニューしてない、今回。素晴らしいですね。これユニコーン NTD と、意外と属性よりもシリーズを優先したら勝てた。やったやったー。あとこれやらなきゃ次。結構多いんだ、これやることが。
そんな感じでございました。いや、いいね、気持ちよく。次に行きます。それじゃあ最後まで見てくれてありがとうございました。ジルビでした。